台風10号です。暴風圏に入ってるみたいですね。街中の様子撮ってます。風間博さんで万丈金でした。本当に大工さんたちの頑張る姿を台風の時にもよーく見て、かっこいいなーっていつも気づくに注意なさってくださいね。さて時刻はお店も休みです。ですが、本当この風の奄美市からお知らせですが、明日も海の出身は注意していただきます。ご了承ください。続いてですね、いくつかお知らせなんですが、出雲町で予定されているアジ狩りボールでそして、午後がなぜ高校でお休みで地球がです。これはちょっと危険ですね。奄美の商会これは危険です。島でスペシャリストを目指す奄美富士電話工さんの出張説明会に足を運んでください。イオンは開いてますね。情報ご案内でした。イオンは開いてます。さて、時刻は6時20分。品物があるのか。ヤンゴでもかなり強く風が吹いている状況です。改めてお伝えしますが、台風に関して、情報をお伝えしますね。非常に強い台風10号は奄美市の東90キロにあってゆっくりとした北西に進んでいます。かなり近い位置にあることが分かりますね。台風が発達しながら今夜にかけて最も接近の見込みです。奄美地方の南部でも暴風域に入っています。そういった、状況だということでした。この強い風の影響で一部の、住家が崩壊する恐れもある
谷川通りの締め、羽里、山田湾と、多くの長峰もですね、長峰ということで、お伝えしましたように奄美市で4780校、大和村で870校、龍郷町で10校、喜界町で4690校が停電となっています。暗くなってくる時間帯ですが、信号機も停電となっている箇所もある恐れもあります。トンネルが、停電となっている箇所もあるかと思います。運転をされる方は、十分に注意をして運転をしてください。さて、サバ通りさんからメッセージです。ありがとうさまりょん。島、だいぶ大変なことじゃがねーち。久々の直撃台風心配よーち。湾の実家も停電してるよーち。本当に害がないことを祈るばかりなので、本当不要不急の外出をね、控えていただくように皆様お願いします。サバ通りさん、元メッセージありがとうさまりょんた。では、機械島のありがとうごさん、光お聞きください。強いですね、さすがに。うわ、すごい。ここのグリーンストアは閉まってます。シンガーの様子まで見てみます。おお、すごいな。風が。わお。風がすごい。
上からの生放送です。現在、奄美大島、奄美市、大和村、宇検村に避難指示が発表があります。また、このほか宇検村の避難指示は、クジラ戸集落ですね、クジラ戸地区ですね、そして、高齢者等避難が宇検村のクジラ戸以外のところの、集落に加え、市長、議会長で高齢者等避難の発表があります。宇検村の、クジラ戸の状況なんですが、台風10号の影響、宇検村役場からの情報によれば、台風10号の影響で、湯湾のクジラ戸地区の皆さんには避難指示が発令があります。湯湾大棚線クジラ戸地区で高度の恐れがあることから避難指示の発令があるものです。直ちに避難をしてくださいとのことでしたので、協力をしながら避難をしていただくようにお願いいたします。また、道路交通情報なんですけども、大島市長瀬戸内事務所からの情報なんですが、先ほど、避難指示のありましたクジラ戸地区の、高度の恐れのため、この後夜7時から湯湾新村線、湯湾地内 750m 区間で通行止めとなります。ですので、クジラ戸から湯湾集落の、信号機までの 750m 区間が通行規制とかかることになります。解除の時期は未定です。使えるは宇検村の農道湯湾中央1号線です。看板の設置がありますので、看板に従って通行をお願いしますとのことでした。こちらは大島市長瀬戸内事務所からのご案内でした。はい、ということで、この情報入っております。このほか停電の箇所もね、多くあるようですけれども、今まだ若干日のまだ少し明るい時間帯ですので、今のうちにできるね対策をしていただいたり、周りのね食事を済ませるとか、お風呂に入るとかも今のうちに、また、進んでいただけると大変ありがたいです。さて、時刻は6時48分ですが、現在の、状況ですね、停電の復旧について改めてお伝えです。以上、台風10号、暗くなってなぜ街中の様子でした。となっているお宅の皆様、大丈夫です